食べたもんを、これ美味しいなお父さん。これ大悟美味しいな。ってめっちゃ言う記憶があったんですよ。真剣に考えたことがあって。子供の頃にね、まあ貧乏は貧乏やったんですけど、その外食って年に、まあ田舎っていうのもあって1回か2回ぐらいやったんですよ。外で。その外食した時にやたらとお母が食べたもんを、これ美味しいなお父さん。これ大悟美味しいな。ってめっちゃ言う記憶があったんですよ。なんかない。あれなんで言うてたんやろって考えたんですよ。あれはお母が自分が言う前にわしとかにこれ食ったことない美味しいなお母って言われたくなかったんや。いつも飯作ってるのに大悟がとか旦那が先にこれうまいなって言われたら嫌やん。自分から大悟これ美味しいなって言ったらうまいなっていうのが OK やん。